大丈夫だ。まあな。なあ、そうか。
だろ? どう動く? どう動く? <笑>私の出番だな。 狙い撃つ。 勝った! 行くぞ! <笑>私の出番だな。狙い撃つ。<笑>私の出番だな。 狙い撃つ。全力だ。当たるも私の出番だな。<笑>
どう動く？どう動く？狙い撃つ。どう動く？逃げて。どう動く？かかってこい。やっか。狙い撃つ。かかって、行くぞ。私の出番だな。どう動く？どう動く？私の出番だな。どう動く？いい戦いだった。体は大きくなっても変わらないね。リンデに手伝わせて、こいつを中に運び入れてくれんか、ハンイットや。さすがに雪の上で倒れていたら風邪ひいちまうからね。おや、なんで名前を知ってるんだ？そう言いたいんだろう。私は占い師だよ。なんでも占いで一発さ。こんなすごい占い師がいるなんて、この人ならきっと。というのは嘘なんじゃがな。嘘？魔物と心を通わせる狩人、そんなもんもうほとんどおらん。私でも知ってるのはザンターの坊やくらいなもんさ。あんた、ザンターの弟子なんだろ。黒き森のハンイット、噂は聞いてる。魔物を使う手並み、都市格好、手がかりがあれば推測できるもんさ。あとは分かったことだけ口にすればいい。そうすれば、外れないからね。こうして百発百中、希代の占い師スサンナ様の出来上がりさ。インチキ占い師でがっくりきたかい？いや、逆に信頼できる。あなたが口にすることは絶対当たるという証拠だろ。ザンター
の坊やもいい育て方したね。いいだろう。何が知りた。うっしょ。あ、中で聞こうかい。ああ、それが良さそうだ。ザンターの坊やめ、ずいぶんと面倒なことに関わったもんだ。スサンナさん、師匠は助かるのか？方法はある。本当か？ああ、百発百中の占い師様の占いだ。信じるんじゃろう？そうだな。師匠を助けるためなら何だって。あ、スサンナさん。あのザンターの坊やがこんないい子を育てたなんてね。私はちっとも思わなかったよ。あの師匠を見て育ってきたからな。あはっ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 は。そうかいそうかい。その手があったかい。サンタの坊やもやるもんだ。そうだな。言っておくが難しいぞ。覚悟の上だ。石にされたものを元に戻す唯一の方法。それは赤目を倒すことさ。やはりそうか。恩に着る。では。まだ話の途中だよ。せっかちな子だね。すまない。このまま挑んでもあんたはザンターの坊やの二の舞だよ。あんたまで石にされたら誰がザンターの坊やを助けるんだ。それは、そうだな。まずは、赤目に石化されないように対処しなくちゃいけない。ハイトや、ヘンルーだって薬草は聞いたことがあるかい？いや、初耳だ。この辺りにも昔、人を石にする魔物がいてね。その時に使われたのが、石化を防ぐヘンルーだという薬草さ。
赤目とやらの力にも効くはずだ。ヘンルーダのある場所への入り口は先にアレークを行かせて案内させる。ただそこは魔物の巣窟になった森だ。危険な場所だからな。焦らず、きちんと準備を整えな。わかった。ありがとう、スサンナさん。いいってことさ。ザンターの坊やは私にとっては出来の悪い息子みたいなもんさ。あんたがその弟子だって言うんなら私にとっちゃ孫みたいなもんだ。孫のために力を貸してやるの喜ばないババはいないよ。ありがとう。ハイット君。お安いご用さ。やあ。ありがとな、